ときめき映画の時間が始まりました。今回ご紹介する映画はこちら、ハニーレモンソーダ、ね、大変話題になっております。まあ、こちらの話は、中学時代にですね、このいじめられていた、石森うかちゃん、ね、吉川愛ちゃんが演じております。まあ、高校へは自由な学校へ入学するわけですね。まあ、そこでこの髪がレモン色の、自由に生きている学校でも人気者の三浦海君、ラウちゃんですね。まあ、このラウちゃんが、僕は石森系やと名乗り、なぜかこのうかちゃんの世話を焼くわけです。そんな海君にうかちゃんはどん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 惹かれていきます。で、どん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 惹かれていった上で、さてこの恋の行方はどうなるんでしょうか。こんな不良いましたっけ？東京リベンジャーズじゃなかった？あ、東京リベンジャーズは別の映画やった。あ、別、あ、しまった。ちょっと、ね、めっちゃ、ハニーはね、アフロいなかったですね。レモン色でしたわ。レモン色やった。レモン色でした。しまった、間違おうた。でも、ハニーレモンソーダやったんや。そうそうそう、間違おうた。カズさん、どうでしたか？そうですね、あのタロット占い、私やってるんですけど、趣味で、主人公とあのカイ君たちが勉強会するシーンがあるんですよ、喫茶店で。カイ君の着てたシャツがもうタロットカードの柄なんですよね。ちょっとあるトラブルが起きて、カイ君のこうバストショットで終わるんですよ、そのシーン。この肩のあたりに、なんかタロットカードの塔のが崩れる絵の柄がこうバーンつってて、これは何かね、良くないことが起こるぞみたいなところでそのシーン終わって。あ、じゃあそういうちょっと不吉なカードの柄やった。そうです、あの突発的な事故とかアクシデント、あのタロットカードのやってる人が見たら分かるんです。気づかなかった、うん、それはもうタロットカードやってる人ならではの目線ですね。そう、へえ、さりげなく。あ、うまい。そういうのでも衣装さんが込めた思いとかあるんかもしれないですよね。位置になんかこう塔の感覚がだからこうわざとここを見えるように終わってるってことですね。カメラがシーンがで、ちゃんと顔も映して。へえ、気づかなかった。今回ね、はい、この子主人公の子、実は知ってました？ジャニーズの方です。全然知らん。スノーマンっていうグループは知ってたけど、実はジャニーズ事務所の方なんですけど、セクシーゾーンまでは知ってるけど、うん、だから客層がすっごく若い子が多くなかったですか？多かったですね。7割8割方若い女性客。いや、もうギャルから年配の女性まで、私が見た時、ラウル君っていうね、名前、ラウちゃん、はい、ラウちゃんの好きな食べ物知ってますか？ゴーミンの、ゴーミンの、え、その劇中じゃなくて、じゃなくて、知らない、知らない。洋風物って、いや、思うでしょ、イメージ的には。実はね、家系ラーメン。あ、こってり系が好きなの。家系ラーメンが好き。へえ、そういうギャップもまた、ギャップがね、またその辺もあのキュンとさせるところではある。で、一方、吉川愛ちゃんの好きな食べ物知ってますか？知らないです。クロワッサン。クロワッサンなんやけども、メゾンカイザーのクロワッサン。メゾンカイザーって何ですか？メゾンカイザーっていうお店があるんです。へー、関西ではあのルクワとかね、あのハルカスとか、 あと京都伊勢丹とかにあるんですけども、メゾンカイザーのクロワッサンがむちゃくちゃ好きらしいんです。へー、うん、嫌いな食べ物はナスビらしいんですけどね。かわいい、かわいい。いや、焼きナスね、うん、焼いたら美味しいのに、うん、ちょっとあのカメラに向かって、焼きナス美味しいですよ、秋は、うん、得意、うん、でもナス出てこなかったですけどね。お祭りのこのシーンで背景は2人のこの恋のシュワシュワ感、甘酸っぱい感をこう表現してみました。あとはカイ君はこのウカちゃんをこう守ろうとするのか、なんでだろうって思ったら、このウカちゃんももう一人の弱い自分に見えてしまって助けちゃうのかなって、そう感じながら描きました。今回この映画は漫画が原作ってことで、はいはいはい、どうですか、キュンキュンもらえましたか？普通のこういう青春ものならキュンキュンなんですけども、今回の場合はキュンキュンじゃなくてシュワキュンと、シュワキュン、そうだよ、そうだよね、シュワキュンで、も映画見終わった後はもうなんか炭酸が飲みたいなっていう、夏にぴったりな、爽やかな、
なんか見てるね、高校生の子たちの反応が可愛くて、反応がね、もうラウール君がかっこいいから、シーンごとにもうギヤーとか、こう手叩いたりとか、ここはアメリカの映画館かっていうぐらい、うわー、まあ、それぐらいね、みんなこう映画に没頭して見てるわけなんですけども、うん、見終わった後にほんまにあの映画館いつから副音声付きになったんやと思って、うん、ほんとこのときめき映画でみんなで見ようってならなかったら、うん、見に行ってなかったっていうか、ああ私も、うん、ちょっとこうこっぱずかしいっていうか、なんかこうこんな感じで見てました、なんかニヤニヤして見ちゃう、うん、今時の若い子のところを覗き見した気分だった気がします、はい、まあ、青春のね、あ、若さのエネルギーをちょっとね、分けてもらえたいうか、そうですよね、ほんとみんな美男美女ばっかりで、うん、ぜひ見てください、はい、漫画も面白いので、はい、よかったら読んでください、はい、それでは次回のときめき映画でお会いしましょう、さよなら。